はい、こんにちは。今日は定期的に入ってくるご質問に対してお答えしていこうと思います。はい、災害時、犬とインコとなると受け付けてくれる避難所がなかなか難しそうですが、キャピアさんはどのような対策方法を考えていますかということなんですけれどもね。はい、これすごく多いので今日はご質問にお答えしていきたいと思います。ですね、これを言ってしまうとなんと無責任だと思われてしまうかもしれないんですけども、実際そこまでちょっとね考えたことがありません。というか絶対に受け入れてくれる場所はないので、そこにお世話になろうっていうふうに思ってないんですね。で、いやそんな甘いよって思われる方もいらっしゃると思うんですけど、この家を建てる時にまず、山でないこととちょっとね丘の上なんですよ。それなのと、あと川が近くにないので、まず水害とそういう土砂災害系はまあないに等しいんですけど、まああれですね、地震と、竜巻ですね、そちらの方はちょっとですね、どうしようもないと言いますか、起こる可能性もあるわけですよね。で、なので、強制的に避難しなきゃいけないってなった時は、おそらくこの家が崩壊する、危険性がある時にもう強制的にそうなると思うんですけれども、100% ですね、本当に受け入れてくれるところはないと思っているので、もし本当にそうなってしまったら、実家の方にお世話になるかなとは思います。隣の県なんですけれどもね。でも実際、そんな状態になった時、車もう道路もきっとね、あれなので車自体はもう出せないと思うんですよ。なので本当どうするのかっていう話になってきちゃうんですけどもね。はい、ここまで考えてしまうと何もできないので、言っちゃえば家も建てられませんでしたし、すごい考えたんですよ。家を建てる時もどうなのかな、地震の時、これ壊れちゃったら全財産なくなっちゃうぐらいな感じになってしまうのかなとか、そういうことまでも考えて建ててるんですけども、そこまで、まだ起こってないことを考えてしまうと何もできないので、基本的にはそこまで考えてないというのが実際のところです。はい、じゃあその避難所に関してはそうなんですけども、一応できることとしては、食べ物、ワンちゃんと、インコちゃん、ハムスターさんの食べ物だけはちょっと備蓄しておくというか、いつも買いだめしてるんですけども、本当何があるかわからないので、備蓄小屋っていうんですか、備蓄小屋っていうのかなっていうか、部屋にたくさんそういうのがいっぱいあります。ティッシュとかね、トイレットペーパーもうちね、本当パパさんがね、まずね、会社の問題解決の部署にいるんですよ。で、これなったらこうなったら大変だからこうしておこうっていう考えの方なんですけど、うちのパパさんはそういうのを買いだめしといて、いざって時に困らないようにしておくのがいいよねっていう話でずっとこう来てるんで、10年ぐらいその部屋にですねすっごいたくさん備蓄してるものがあります。でパパさんにですね、うちは避難所行けないよねっていう話をしたら、俺は行くからって言われたんですよ。はい、もうね、どうぞどうぞ行ってくださいって、私一人で何とかしますってお答えしました。はい、これは私の問題なのでパパさんは関係ないので、というわけで、うちは本当ねそこまで考えてないっていうのが一番のお答えなんですけれども、すいません、本当いい作戦あったらですね、本当教えるぐらいな立場だったらよかったんですけど、本当申し訳ございません。ワンちゃん嫌いな方もたくさんいらっしゃいますし、あとね、アレルギーの方も、動物アレルギーの方もいらっしゃるので、ちょっとね、人が多いとかは無理だなっていう風に、もう諦めるしかないですね。で、これちょっと言うと愚痴になっちゃうんですけど、最近ね、うちの周りね、ワンちゃんに対してすごくうるさくてですね、公園なのに、ここにおしっこさせるなとか、遊具とかそういうとこじゃなくて、ほんと普通のところに、おしっこすらできない状態になってしまっていて、で、お散歩も結構厳しいんですよ。理由としては、うんちをね、放置する方がいてね、なんでこんなとこに置きっぱなしなのかなって、犬を飼ってる私でも思うので、嫌いな人から見たら、そういうポイントのところの近くに住んでる方はもう絶対嫌なはずですからね。そういうのもありまして、
もうね、本当私としては家族なんだけど、まあ犬も人間ではないので、ね、動物さんなので、まあ、そういう面で、まあ、諦めてるっていうところで、はい、すいません、なんかね本当いい作戦お教えできたらよかったんですけどもね、ご質問のお答えになってないかもしれませんが、はい、はい、ということで、はい、まあ、うちのお話で申し訳ないんですけども、そんな感じでした。それではまた明日。Kissing in the shade.